ここで、あれやろ、金のやりとりがあるんやろ。あ、ほら、もう、あるやん、金のやりとり。言ったそばから。なにこれ、誰からの賄賂よ。ほい、ということで、今回もやっていきたいと思います。めっちゃ大雨だけれど。はい、それじゃ早速、夢見の館へ。いらっしゃいませ。リラクゼーションサロン、夢見の館へようこそ、お越しくださいました。ということで、今回は、ピンクでいっぱいの、ポコット村に行ってみたいと思います。ピンクでいっぱいってことやけん。まあ、きっとね、また今回も、女子力の嵐だと、思う。その女子力を分けてもらいに行きます。ってことで、ココット村に出発。はい、ココット村に到着。もう早速、早速、女子力だわ。夢の世界へようこそ。あなたは今、ココットという村の夢を見てらっしゃるのよ。このハートとリボンが可愛い。現実の世界に戻りになりたいときは、もう一度こちらのベッドに横になってくださいましね。それでは、都のココットの世界をご堪能遊ばせ。いいね、いいね。ピンクがいっぱいの村っていう時点でね、可愛いからね。可愛いからね。もうなんかこういう地面、お、キティちゃんや。見てこれ、キティちゃん。めっちゃ可愛いんやけど。なるほど。これキティちゃんのリボンってことやね。すごーい。めっちゃ可愛い。いいな、いいな。あ、やっぱり植えとる花とかも、基本的にみんなピンク系。すごい、なんかこういうファンシーな雰囲気の中になんか和風なものってちょっとね。ちょっとなんか独特な感じするよね。白とピンク合うよね。可愛い感じがする。すごいな。このキティちゃんの地面いいな。ね、めっちゃいいね。一つ貼っただけでめっちゃ女子力上がる感じするわ。はい、そして、じゃあちょっと一軒目の家に向かっていきましょうか。お、やっぱ住んでる住人も可愛いのね。クリスチーヌ。あれ、こんなとこで会うなんて偶然だね。キャハ。まあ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 。クリスチーヌね、うちの村住んどるけども、あんまり出てこんけんね。はい、一軒目の家の住人さん。あ、逃げないで。ゆかりさん、ココット村を楽しんでね。楽しみます。てか、もうすでに楽しんでます、めっちゃ。はい、それじゃあ一軒目。マーメイド系やね。お邪魔します。おー、部屋の中もめっちゃピンクや。超ピンクや。お、これは、マーメイドじゃない。マイメロの服を一式。そしてサングラス、めっちゃパリピやん。やばい。ここは基本的に、マイメロをテーマとした、あ、クリスチーヌや。まあね、ピンクのウサギということで。はい、クリスチーヌは好きな言葉。姉の心、妹知らず。え、クリスチーヌが妹の方やったよね、確か。多分。多分。その辺あんまり確かじゃないけど。お？左の部屋はなんかめっちゃ水色や。かわいい。めっちゃプリンセス的な感じやね。いいな、いいな。お、そしてこれは？はい、リッキー。リッキーとモモコかな？好きな言葉は赤子の空笑い。6月3日は私と1日しか違わんやん。そうやったんや、リッキー。はい、そしてモモコ。誕生日近いんやね、この二人。なるほど。好きな言葉は、桃栗3年、柿8年。なんで好きなんやろ。これね、理由もちょっと知りたいよね、めっちゃ。私はこういう、この家具めっちゃ好きやけんさ、このシリーズの家具。この雰囲気めっちゃいいな。いいな、いいな。あ、私さ、これ、このバルーンのドッグランプやっけ。これさ、
メイン村の方で、あるんやけど、私赤いやつやけん。これは、あれなんかな。リメイクをしたら水色にできるってこと？確かに、ああいうのも色変えたら、イメージ全然変わるね。はい、それじゃあ、奥の部屋へ。お、奥はなんかすごいスイーツや。スイーツだらけ。ああ、めっちゃいい。お、そして、金バラじゃないこれ。何気に、このファンシーで可愛い雰囲気の中に何気にちょっと刺激の強いものが置かれているのだけれど。あ、見てこれ。このなんか、なんていうん、ランチョンマットみたいな。テーブルに敷いてあるやつ、これキティちゃんや。キティちゃん好きなんかな？なんか至るところにあるよね。あ、床はポンポンプリンだけど。お、この子は誰やっけ？ちえりちゃんやっけ？この子ね、めっちゃ目パッチリしとって可愛いなって思うよね。タメ子全然違った。ごめんね。ちえりちゃんあれや。髪の毛生えとる子や。この子可愛い。なんか別の、なんか作品の中から出てきた波にみんなと目の大きさ違うくない？好きな言葉は猫に小判。豚に真珠じゃないの？え、そこはさ、だって同じ意味なんやけんさ、自分、豚にしようよ。ちょっとびっくりしたんやけど。まさかの猫。はい、そして、右側の部屋へ。これってさ、なんか照明の具合でちょっとよくわからんねんけど、これは椅子もピンクなの？椅子は白いんかな、これ。はい、じゃあ右側の部屋へ。あ、右側めっちゃなんかいい。なんかこう、何？マーメイド系の家具なんやけど、この、床のドットでさ、ちょっとなんか、なんて言うんやろ。なんて言うんやろ。なんかいい感じになっとる。なんかマーメイド家具を使って部屋を作ってる人だって結構なんか幻想的な雰囲気になっとる部屋が多かったような気がするんやけど、今まで。なんかここいい感じにポップになっとるね。ちょっといいかも。これは、同じタメ子ちゃんだよね。タメ子ちゃんめっちゃ仲いいやん。どんだけ写真もらっとん。すごいね、もう親友やない？てか、一人から2枚もらえるん。あれからメイン村とかから移してきたってことかな。お、これは誰？豚だ、豚だ、この子も。ルーシー。見たことないかも。なんか6月生まれ多いね。双子座多くない？見つめる鍋は煮立たない。え、どういう？どういう格言かちょっと私にはよくわからんねえけど。鍋か。自分が煮込まれてしまうんかな。はい、2階。お、2階はまた打って変わって上品な感じ。待って、タメ子ちゃんめっちゃ好きやん。え、タメ子ちゃん推しやね。超タメ子ちゃん推しやん。半端ないよ。あ、いいね。これ、なんかこの部屋の雰囲気に合っとるっていうか、色味的に合っとんかな。いいね。こういう部屋に置いてあるイメージ全くないけど。お、そして、そうだ、このさ、スペシャルキャラたち、この子たちの写真はどうやってもらうんだ。どうやってもらうんだ。そして見えない。しずえさんとシャンク。シャンクの写真も欲しい。欲しいよ。お！そしてこういう上品げな部屋に何気に 3DS。なるほど。こういう部屋に住んでるお嬢様でもゲームは大好きなんやね。キネアさんとあさみさんかな？いいね、いいね。え、こういうやつのさ、ケイトさんのやつはないん？なかったかな？いまいち覚えてない。はい、そして地下へ。お、地下は、キティちゃんや、キティちゃん。おー、なるほど。あ、見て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 、これ。バッグ。バッグもキティちゃんよ。かわいい。あ、そしてあれか、こうなんか所々に置かれてあるリンゴ。私これ、一瞬、配置的に椅子かと思ったけど、時計なんやね。なるほど。なん
かちょっと幼稚園っぽい感じの雰囲気漂ってない？真ん中にこう大きいテーブルがあって、みんなでテーブルを囲んで、みたいな。なんか幼稚園そんな感じじゃない？いいね、いいね。かわいい！このタンスいい！いいね、タンス。ちーちゃん仕様のタンスめっちゃ可愛いんですけど。なんか前でさ、こういう感じで。へぇー。すごいな。めっちゃキティちゃん愛に溢れた部屋。この辺のキティちゃんのやつは、なんやろ。一から自分で描いたんかな。何かしらお手本にして、みたいな感じなんかな。めっちゃ可愛い。キャラクターものとかもうまく描けるようになったらめっちゃいいよね。私、スヌーピー部屋とかグデタマ部屋とか作りたい。はい、それじゃあ。さてさて。あ、この辺は、あ、これバラも、バラもあるんやね、地面。キティちゃんとリボンとバラ。あ、めっちゃいい。これ組み合わせて並べて置いたらめっちゃいいね。超可愛いんだけど。え、超可愛いんですけど。この植えられてる木も桃っていうのがめっちゃいい。うわー、女子だ。お、あ、可愛い！めっちゃ可愛い！ココットラブ。あ、これがこの村に住んどる住人たちかな。なるほど。え、要は、うさぎとリスと豚。って思ったけど、それ以外もなんかおるね。あれ多分、ドレミちゃんやろ？鹿もいるのか。なるほど。かわいいよさあ、そして2軒目は、こっちかな。はい、2軒目のお家。到着。お、男の子や。サトシくん、みんな大好き。なんかちょっと見た目がね、貴公子っぽい感じじゃない？うわ、絶対お金持ちやん。だってほら、庭に金のバラとかあるし。お邪魔します。おー、ほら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 。あ、めっちゃいい。しかもなんか、ま、お金持ちっていうのは、こういうなんか、ところどころに出とるやん。こういう置物とかに。でもなんか、こう、嫌味がない感じよね。すごい綺麗にまとまっとる感じ。めっちゃいい。これ何？ATM やった。自宅で現金引き下ろせる。もはやあれやね。ATM が金庫代わりみたいな。ふっ、叩き機能も見えなかったぜ。はい、左の部屋へ。お、左側はなんか、寒い。寒さを感じるよ、この部屋からは。あ、この辺の家具ってあれなんか帽子とか、え、帽子とか被っとったっけ？そんな感じでした？あれ、私の、なんか出た。私の記憶の中ではなんかすべてさ、ほんとこういう感じの雪だるまってイメージやったけん。え、家具帽子とかついてたのか。今なんか初めて意識をしたような気がする。あれさ、テーブルの真ん中のこの雪だるまの花めっちゃ邪魔じゃない？使い勝手悪そうな感じするよね。この辺何？展示品かな？いいね、いいね、いいね。かわいい。そして雪だるまのベッドはあったかいんだろうか。寒そうな感じがするな。はい、そして奥の部屋へ。あ、奥はなんかもう、あれだ。もうなんか札束とかピラってやってそうな感じ。どういうイメージって感じやけど。あーもうあれだわ。お金持ちだわ。自分家でカジノとか経営しちゃってそうな感じ。ここで、あれやろ、金のやりとりがあるんやろ。あ、ほらもうあるやん、金のやりとり。言ったそばから。なにこれ、誰からの賄賂よ。あ、もうほら、お金持ちやわ、このおじさん、きっと。だって、こういうキャラ出てくるもん、漫画とかで、お金持ちのおじさん。受け取っちゃったのね。じゃあ、あのお金で、きっとなんかいろいろと事業を進めていくと。この犬もなんか心なしかね。
お金持ちが飼ってそうな犬に見えてくるわ。はい、そして右側の部屋へ。どうした？なんか急にここもなんか幼稚園みたいな雰囲気に見えて。君は誰だい？リッキー。住民たちの写真めっちゃ持っとるね。ドレミちゃん。はい、ドレミちゃんは、好きな言葉、イノシカチョウ。お、クリスチーヌと、フランソワ。やっぱ可愛いフランソワ。好きな言葉は、妹の心、姉知らず。ん？ってことはやっぱりクリスチーヌがお姉さんなんかな。クリスチーヌがお姉さんで、フランソワが妹ってことかな。なんかよくよく、こう、言葉を見たらそういう気がする。このカメラ可愛いよね、思うけど。ふっ。棚の上のものも調べれるようになりたい。調べれるようになりたいっていうか、調べれるようにしてほしい。なんか雰囲気的にめっちゃ幼稚園っぽくない？なんかお金持ちが、楽に託児所を設けましたみたいな。なんかいろんな事業をやって設けてる感。はい、そして、2階へ。お、2階は、2階はあれだね。1階の奥みたいな、下びた感じではなく、ものすごく上品なお金持ちって感じ。これだよ。これがいいんだよ。これがいいんだよ。こういうお金持ちがいいよね。素晴らしき。これってこんなカラフルやったっけ？この横のやつ、これろうそくのやつやろ？え、めっちゃカラフル。こんなんやった？そしてなんかね、さっきの部屋でも気になったけど、至るところになんかトロフィーあるんよね。なんかちょっとずつ自慢を小出ししていく感じ。ねえ、で、これ何のトロフィーですか？って聞かれるのを待つっていう。お、地下。え、地下のこの絨毯かわいい。え、でもトランプってことは、これ、あれ？グレースのとこの絨毯？え、私この絨毯初めて見た。めっちゃかわいいんやけど。え、いいな、いいな、いいな。この絨毯かわいい。え、めっちゃかわいい。どこの部屋に使うって言われたらちょっと困るけど、でもかわいい。いいな。いいな、いいな。ここはあれかな？地下の宝物部屋みたいな感じ？ほら、多分さ、こういうなんか高級そうなものとか、いいものに囲まれて、自分はこの金のソファー、ベンチ、これに座って、みたいな。いやー、よくここまで集まったな、みたいな感じに。で、宝物を見ようやろ。ほら、だって珍しいものいっぱい置いてあるもん。いいね、いいね。あれやん、住民とかが訪ねてきたら、この部屋に来たらなんか、おー、見たことないものがいっぱいあるぞー、みたいな感じの。じゃあ私今喋り方、チャスを意識したよ。メイン村の方の。ほい、それじゃあ。さあ、3軒目に向かいましょうか。まあ、1軒目はもう完璧に、かわいい感じの家やったけど、2軒目、めっちゃお金持ちやったね。さあ、3軒目どんな感じなんか気になるな。あ、ここで。鐘を鳴らして。まあね、愛を誓うわけですよ。あ、3軒目はこっちか。あ、3軒目、キャンプ場にあるんかな、あれは。お、これはこれは。なんか自然いっぱいの場所っぽい。お、シナモンの服着てる。どうも、ユノさん、レストランでごゆっくり。ユノさん、村長さんかな？レストランやって。あ、いいね。これちょっと自然に溢れた、ちょっと村の外れ奥の方にある、ひっそりとあるレストラン。え、かわいいんだけど、あ、すごーい。
なるほど。こう入ってからもうここでなんかちょっと何レストランの庭先をイメージしとるみたいな感じ。え、めっちゃ可愛いんやけど。いいね、いいね。へえ、入ります。え、教会だった教会だった。ごめんね、結婚式してるとは知らずに私乗り込んじゃったわ。別に新郎さんを取ろうとかそういう気はないの。え、このソファー何？何のソファー？めっちゃ可愛いんだけど。え、元からこういうソファーがあるってこと？え、可愛いこのソファー。え、めっちゃ可愛いんだけど。何のソファーって言うんやろこれ。ごめんね、ちょっと新郎新婦の周りをうろちょろしまくるけど。ちょっと新婦。ちょっと新婦じゃない。新郎。ちょっと新郎めっちゃアフロやん。個性的な人と結婚するのね、君。ごめんね、めっちゃちっちゃい入れてしまったけど。はい、そして2階へ。お、あ、2階がレストランか。なるほどね。あ、じゃあここはもうチャペルってことかな。チャペルにレストランがあるんかどうか知らんけど。私、人の結婚式に出たのってめっちゃ小学校低学年、幼稚園の時か小学校低学年ぐらいの時の親戚のお姉さんの結婚式に出たぐらいしかないけん、全然覚えてないけど、全然覚えてないけど、なるほど。いいね、夜景の見えるレストラン超おしゃれ。めっちゃいい。こんなレストラン行ったことないけんね。別に夜景とかはどっからでも見えるかもしれんけどさ、夜景が綺麗なね。ファミレスとかじゃなくてね。ね、こういう高級な。もうそういうとこってなんか、ドレスコードとかね、ややこしそうで嫌やな。別に誘われてないけど。ややこしそうじゃない？こういう、なんか綺麗な格好していかんといかんのやろうな、みたいな。そういうプレッシャー。はい、そして地下へ。お、あ、地下はカフェ？かわいい。いいね、いいね。店員さんですか？店員さんもなんか、ふわふわした感じやね。お、いいね。あの、アイスクリームのさ、このランプめっちゃ欲しいなって思うよね、私。お、めっちゃ明るくなった。めっちゃ明るくなったけど、ちょっと色味が違うかな。あ、やっぱそういうのも考えて、これ夢見をさ、更新するときに、電気をつけて更新するとか、消して更新するとか、そういうのも関係してくるってこと？消して更新したら、夢見の中でも電気が消えとるとか、なんかついてるとこと消えとるとかあるやん。なんかそういう感じなんかな、みたいな。消えた状態での見た目の方がいいけん、消しとんかなーとか思うよね。そして私、このキリンの身長を測るやつ、これもめっちゃ可愛いと思うよね。もうなんかちょっとファンシーな感じするよね。子供部屋とかに置きたい。私持ってなかったかな。なんか確かメイ村の方で持っとったような気がするんやけど、気のせいか。気のせいかもしれない。ほい。いやー、いいっすね。いや、いいっすね。やっぱ可愛いもの見るとテンション上がるよね。ほら、もう駅前もきっと夜になったらめっちゃ綺麗なんやろうな。いいね、いいね。駅ってそういう綺麗なとこ、なんかテレビで見るとこって綺麗なとこ多そうやけどさ、愛媛そんなないけんな。全くないけんな、なんなら。はい、ということで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。いや、なんか、可愛いけど、可愛いだけじゃなくって、なんか一軒だけね、面白い感じの家があったりとか、なんかいいね。そして、こう、勝手にストーリーを膨らませていく。でも全然そんなストーリーないと思うけど、
申し訳ない。でも楽しい。めっちゃ楽しいです。